こんにちは。もう皆さんマクドナルドの CM 見ました？私も早く厚切りジェイソンさんのようにアメリカンって言いたいと思って、早速デラックスバーガーの第2弾を買ってきました。箱は前回と同じ感じで、今回はうまさ盛りすぎって書いてあります。これビーフとチキンどっちも同じ値段で490円です。カロリーがデラックスビーフは628キロカロリー、チキンの方が690キロカロリーです。すごくないですか？こんな写真通りなものって初めてかもしれない。の盛りすぎの内容として、チポトレソース、バーベキューソース、ビーフパティ、プルプルの卵、スモークベーコン、三段セサミバンズ、シャキシャキ食感のレタス、コク深いチェダースライスチーズ、8種類も入ってるんです。では早速ビーフから食べていきたいと思います。いただきます。すごい熱さ、目から口まであるもん。うーん、うめーりかん。わ、ちょっと辛い。このチポトレソースが辛いんですね。卵がね、まだ食べれてないんです。卵プルンプルンです。ベーコンも美味しいし、卵プルプルだし、パティも美味しいし、ソースがたっぷりなんです。美味しい。レタスもシャキシャキ、バーベキューソース美味しいな。テキサスバーガー食べた時の衝撃に近い、めちゃくちゃ美味しいです。うん、美味しい。うん、いろんな味が口の中で広がって、幸せバーガーですね。デラックスバーガーが。うわぁ、一気に食べちゃった。すごい美味しい。次はチキン食べます。うわぁ、これすごいですね。うん、まだチキン全然食べれてないんですけど、この辛いソースとバーベキューがすごい合います。チキンがサクサクで美味しい。すごいね。今全部をかじれたんですけど、もうすごいことになってます、口の中で。チキンが分厚いんで、すごいボリューム。具の量とソースの量がデラックスなんで、食べるのが難しいですね。前回はビーフの方が絶対美味しいって最初に思ったんですけど、今回チキンも同じぐらい美味しいです。がっつりお腹空いてる時に食べたくなる味。ごちそうさまでした。本当に大きいハンバーガーで、すっごい食べづらかったですけど、味は最高です。デラックスバーベキュー、ビーフとチキン、どっちも美味しかったです。皆さんもマクドナルドに行ったら、ぜひこの2つ食べてみてはいかがでしょうか。今日も最後まで見てくれてありがとうございます。よろしければ高評価、チャンネル登録、コメント、ぜひよろしくお願いします。またね。白も黒もどっちも美味しい。